そんなに火花出るんや。あ、出た出た。消えた。消えた。ついてません。いや、もうこれくすぶってるだけで消えた。気が悪いな。気が悪いな。それ聞いてないけど。だいたい種火を借りるかバーナーでつけるか。すぐつくよね。シンしてたらすぐつくよね。ちょっとやってみようか。楽しいですね。それ黒いままやとダメです。これええな。気が悪いこと。それだと何でもいいし、マシュマロさしてもいいし、餅さしてもいいし。伸ばせるのえこれええな。これ僕がいつも見てる YouTuber の人ね、この回せるのがいいですよで、それをぜひ買ってください。回せないのもあるんですけど、どのメーカーの買ってもいいんですけど、買うときにそこだけ確かめて買ってくださいって言われて。これええわ。